愛知のダラダラジオ。はい、ということで今週も始まりました、愛知のダラダラジオ。先週ね、いつも Google フォームにもらったやつから一つ質問相談答えさせていただいてるんですが、そちらねお休みさせてもらったんですが、今週からまたね一つ答えていこうと思います。で、いつもは都道府県言わせてもらって、ラジオネームほにゃららさんって言わせてもらうんですけど、今週ちょっと言いません。っていうのは、同じような質問の方が何名かいた、5人ぐらいだったかな、いたので、ちょっと全員をお名前呼ぶわけじゃないんだけど、こういう相談でしたっていうふうに言わせてください。で、何かっていうと、自傷行為は悪いことでしょうかっていう、例えばリストカットとかもそうですね、例えば自分の頭を殴るとかもあったりするんですけど、まあ、自分を傷つける行為ですね。で、これは、悪いことかどうか、別に死にたくないと思っているけども、どうしてもそういうのをしてしまう、その精神安定をするためにね、自分を傷つけることで、まあ、いろんな意味があると思うんだけども、それで安心したりとか、生きてるっていう、自分の血を見ることによって生きてるっていうのを実感するっていうのもあったりするわけなんです。で、実際に自分も昔そういうことをしていたので、気持ちは分かります。それをする、で、そこから、一種の安心感というかっていうのを得られる感情も多分普通の人よりは分かると思っている。でも自分は悪いこととは言いませんが、少しずつ減らせたらいいよねって思ってる人間です。というのも、確かにですね、安心感はあるんですよ。あるんです。ほっとするんです、その瞬間。でもその後に、俺はよ、必ず焦燥感というか、ものすごい虚しさに襲われるの。またしちゃったっていうね。結局最終的には自己嫌悪で落ち着いちゃうんですよ、俺の場合は。そうじゃないならいいと思うんだけど、でもね、きっと同じようなタイプの方多いと思っていて、で、実際に俺が塾講師やってる時にもいたからさ、で、話聞いてるとやっぱそうだったりするんだよね。で、それは、例えばそういうふうにリスク化したいなって思ったのが10回あって、別に全部を全部で我慢せえとは思わん。もうどうしても我慢できない時もあるだろうし、でも10回してしまってたものが7回に減って、5回に減って、3回に減ってってなったら素敵だよねって思うの、俺の中では。だって辛い、あの虚しさ、焦燥感に襲われないで済むんだよ。で、多分踏ん張れた、我慢できたっていうのはすごい小さな自分の自信にもなると思うの、俺の中ではね。そう、だから悪いことなんては思わない、だって生きるのに必要なタイミングはあると思うもん、きっと。みんながみんなじゃないよ、だけどね。だけれども、少しずつ減らせたらいいんじゃないかなって。その減らし方、我慢の仕方っていうのはいろいろあると思うんだけれど、っていうふうなふうに思っております。まあ、これが相談にね、まあ、答えられてるかどうかわからないんですが、まあ、今週はこんな感じで。で、今週ダラダラジオのスタートは、皆さんの画面に映ってるそのタイトルというか、まあ、変ななってるでしょ、なんか 1,2,3,4 みたいになっとって。で、今週はね、習慣化、つまり何かを習慣にするっていうところに、スポットライトを当てて話していこうかと思っております。まあ、俺が何かを習慣にするときに考えていることというか、大事にしていることっていうのを、まあ、みんなもさ、例えば勉強を習慣にしたいとか、まあ、俺ともね、俺今ちょっと体重落とそうって今やってるんだけど、そういうのも筋トレとかもさ、習慣化しづらいじゃんか。でも習慣化させたいなって思ってる方の何かのヒントになったらいいなと思って、ちょっと喋っていきますので、まあ、興味ある方はね、ぜひ最後までお付き合いください。で、それはね、今皆さんの画面に映ってるやつ、ごめん、ラジオなのにちょっと視覚効果をね、頼ってしまってますけど、皆さん見てねって感じになっちゃってるんだけど、それが順番です。それが、自分の中で習慣化にするまでのハードルというか、そう、段階、ステップアップみたいな感じって考えてるところ。で、まず一つ目が、もうやる気みなぎってるタイムですね。一番やる気がある時、つまり痩せなきゃ、痩せるんだとか、勉強頑張るぞみたいな、最初に何か頑張ろうって思った時が、多分人は一番やる気が出てる瞬間です。細かく分ければね、その日その日で、やべえ今日頑張れるってのはあると思うんだけれども、こう広い意味で言った時には、多分最初が一番やる気みなぎってるんですよ、まずここが1段階目で、2段階目が、サボりの悪魔が囁いてくる時ですね。サボっちゃえよって、いいじゃん1日ぐらいみたいなね、っていう悪魔が出てくる。で、悪魔が出てくるプラス辛くなってくる時期です、それをやることが。
つまり勉強をやることが辛くなったり筋トレをやるのが辛くなったりっていう時期が2段階目。そして多くの方がここで折れます。おそらく 90% 以上の方がここで脱落していくと思う、習慣化する前にね。でこのまず1段階、多分イメージしやすいと思うんだけど、そう1番2番あったじゃないですか。でこれね、1番の段階で一つ大事にしてることがあって、やる気がみなぎっている時にハードワークをしない。やる気がある時っていうのは人はめちゃめちゃできそうな気がするし、実際できるんですよ、努力できちゃうんです、一番の時って。でも例えばね、じゃあ勉強で例えていきましょうか。やる気がみなぎってます、やべえ10時間やろうみたいな、でやれちゃうんですよ、うまくいくと。で結構それが燃えてるのがね、その続いてると何日間が続けます。でもいつかサボり悪魔の声が囁いてくるわけですよね。サボっちゃいよーっつって、でなんとか踏ん張って、でも時間が減ってってしまうと、じゃあ5時間に減ってしまったと。そうするとさ、俺の中ではさ、そのサボり悪魔が支えてる時の5時間ってめちゃめちゃ頑張ってんだよね。 むしろやる気のある時の10時間よりも俺はすごい価値があると思うの、その5時間っていうのは。でもきっと10時間頑張ってきた人からすると、5時間しかっていうところで基準が10時間になっちゃってるの。やる気がみなぎってた時のあの自分が基準になっちゃうと減点するでしょ。あ、ダメだ私、レベル下がってるみたいな。だからやる気がみなぎってる時っていうのは、ちょっと後のことも考えたペースでやらなきゃいけないと思ってる、自分の中では。ハードワークをしすぎないっていう。ハードワークしすぎると、あの体力切れちゃうこともあるので、そういった意味も含めてやる気がある時だからこそ先のことを考えたペース配分にするっていうのは大事だと思ってます。まずこれ一つで、2番のね、じゃあそのやる気がサボりのね、あの悪魔が支えてくるし、あーつれー、めんどくせー、しんどいって、結果も出ねえってね、なってる時期を超えると何が起こるかっていうと、この3番、サボりの悪魔はね、まだいるんですよ。あいつらは消えねえ、なかなか消えないんだけれども、ちょっと変わることがあって、そのね、あーめんどくせえなーって思うんだけど、実際やってみる、つまり勉強をね始めてみると、意外とゾーンに入りやすいというか、始めちゃえば普通にできるっていう、あんまり嫌な気持ち、めんどくせえなっていう気持ちとか意外となくなってきて、勉強に入っていける、筋トレに入っていけるっていう状態になります。まあ、つまり作業興奮に入りやすくなるんです、3番が。でここまで来れば割ともう楽です。あのめんどくせえな、今日サボりたいなって気持ちがあるんだけど、そこを踏ん張っちゃって始めちゃえば意外とできるっていうね。でちなみに、自分その筋トレとか痩せるためって話をしましたけど、あの筋トレをしてるっていうよりもリングフィットをしてるんです。多分ツイッターを見てくださってる方はね、あの知ってると思うんですけど、あの任天堂スイッチ のガッキーがね CM してた、筋トレができる、そうやつがあるんですよ、ソフトが。でそれを俺息子と今すごいやっていて、で多分この夏一番頑張ったのはそこかな。そこちょっと今年、あのこの夏は頑張るって決めてやってたから、で今結局4キロぐらい落ちたのかな、夏で、なんですけど、で今3番ですよ俺、やっと2番を超えられたところにいて、ちょっとめんどくさいなサボりたいなと思う時あるんですよあるんですけど、いざ始めちゃえば割と全然できるっていうとこまで来ました。でここを超えていくと、もう4番です。やらないと気持ち悪くなります。つまりやることがしんどいな、やりたくないなって思ったのが、やらないと気持ち悪いんですよ。これもし今話を聞いててなかなかピンとこない方もいると思います。だってさ、勉強やらないと気持ち悪いとか自分なると思わなくないですか。なかなかイメージできないと思うんですけど、これなりますよ、なる。あ、これ実際俺なってましたから、高校の時、高3の時はやらないと気持ち悪いんです。まあ、不安になるっていうのもあると思うんですけど、気持ち悪いで、まあ、ここまで来ると習慣化ですね。はい、だからこの4段階、まあ、もっと細かく分ければね、細分化すればいっぱいあるんでしょうけど、この段階をイメージできてるといい。つまりさっき言ってる2段階目のところで 90% 以上の方が脱落します。でこれはもちろん自分もそのね、リングフィットやってこの時期はあったんですよ。でも何を思うかっていうと、その先に3番4番っていう段階があるのが分かってるから踏ん張れるんですよね。いつかめんどくさい悪魔はなかなか消えないんだけれども、いざ始めてみるとスタスタできるというか、ああやだなやだな、ため息とかねついてたのが、意外と勉強も30分1時間とか経過してるみたいなになってくるんですよ、うん、でそれが分かってる、ずっとめんどくさいわけじゃないから。そうそう、だからその未来にそういう自分になってるっていうのが想像できるから踏ん張れるっていう。
でこれがね今回話したけどさ、みんなが聞いてくれて、あ確かに確かにっていう人だけじゃないと思う。これは結構みんなによって感覚違うから。だけど今まで習慣化に困ってて、なかなかね多分2番で脱落してたこといっぱいあると思うんだよ。みんな、俺もあったしたくさん。だけどそういった時に、あハイチこういうこと言ってたなって、3番4番なんか、ね、サボれっていう悪魔はなかなか消えないとか言ってたなみたいな。でもそれを踏まえた上でこういうふうに変わる可能性があるってみんなが思ってくれたら、きっとね習慣化へのハードルは下がると思ってます。なのでなんかこれを伝えたいなと思って今回喋らせてもらいました。そして最後にもう一個だけ肝に銘じててほしいことがあるんですけど、あの習慣化っていうのは、習慣化するまではめちゃくちゃ時間とエネルギーと労力がかかりますけど、習慣を崩すのはほぼ一瞬です。簡単に崩れるよ、簡単に。で、あよくさ、あの今多分指定校推薦とかで高校生大学とかね進学決まる方とか、まあ、専門学校の方とかねだんだん決まってくると思うんですよ。で結構決まった後に何やったらいいですかって聞かれること多いんですが、これよく覚えておいてください。きっと今受験生の皆さん勉強習慣ついてる方多いと思うんですね。それは残しておきな。崩そうともなんかね、受験終わったし1週間ぐらいね、まあ、好き勝手しようっていう方いるんですよ。でもねきっとその1週間で崩れるよ、習慣戻らないもん。そう、勉強習慣っていうのはめちゃくちゃこの先も宝になるし、みんなのことを助けてくれます。むしろ社会に出てからも助けてくれる、その習慣っていうのは。だからできる限りなくさないように維持する。今まで毎日5時間勉強してた人が5時間続けなくていいんだよ。1日10分とかでもいいの。ちょっとでいいから毎日自分のために時間を使う、自分のステップアップ、スキルアップのために時間を使うっていう習慣を残してほしいんだよ。これはすごく大事。いいかな。なので崩すのはすぐだよっていうことも踏まえて今回ね覚えておいていただけたら幸いです。はい、ということで今週のダラダラジオ以上でしたが、いかがだったでしょうか。これね今土曜日の深夜に撮ってる、まあ、日付変わっても日曜になってるんですけど、このダラダラジオ投稿してる時は私、ワクチンの1回目を受けておりまして、副反応ね今撮ってる時不安なんですよね。どうなんだろう、わかんないんだけれども、まあそう打ったのでちょっとね自習室の日程とかちょっとねわかんなくなっちゃってるんですが、まあまあダラダラジオに関してはねもう1週間も経ってるんで、また来週普通に喋れると思いますので、ぜひねまた来週の方も聞いてみてください。では今週のダラダラジオは以上でございます。また来週お会いしましょう。そして明日からね1週間お互い頑張っていきましょう。ということで以上です。またね、バイバイ。